それでは勝利ジョッキーインタビュー、松山騎手です。おめでとうございます。ありがとうございます。ゴール前はしびれる展開でしたね。振り返ってみていかがですか？そうですね、今日枠も良かったですし、本当に外を伸びる馬場になっていましたので、その辺を意識していたのと、あと向正面あたりで結構ペースも上がったので、その辺も良かったかなと、そこでしっかり足も貯めることできましたし、最後に足使ってくれたなと思います。馬場が渋るという中で道中非常に折り合いも含めて手応えもあったと思いますが、そのあたりは改めていかがですか？はい、そうですね、本当に、乗りやすい馬で、道中も楽でしたし、もう本当に自分のやりたいような競馬ができたので、賢い馬で、本当に強かったと思います。この馬3区初の重賞制覇ということになりました。まだまだ4歳、成長もこれからずっとあると思いますが、改めて良さはどんなところになるんでしょう？そうですね、本当に乗りやすい馬なので自在性もありますし、その辺は強みかなと思います。それから競馬場に来られなかったファンの皆さんも応援してくださったと思いますが、最後にメッセージいただけますか？そうですね、たくさんの方が応援してくれてたと思うんですけども、また、競馬場で応援してもらえれるように、こっちも、頑張りますし、これからも応援よろしくお願いします。おめでとうございました。松山ジョッキーでした。ありがとうございました。ありがとうございました。